不思議な貯金箱のって言って、うん、でもチャリンちゃんに言ってるから、言ってるけど見えないけど見えませんっていうね、不思議な貯財でした。はい、PGP の補聴です。トーマスです。ミッタンです。不思議な貯金箱なるもの、うん。貯金箱なんですか。ここにお金用意してるんで、うん、ちょっと入れてもらっていいよ。その前にさ、そこの何が、このなんかケーキなのかな、それなんだ、目玉親父なの、何なの。これケーキです。あ、ケーキですね。ホールケーキ。ホールケーキ。だからなんか宙に浮いてるように見えるっていうことだよね。これは、まあ、俺は、ね、お？今落としたけど。音はしましたね。もう一回入れますよ。はい、うん、おいますか？ないですね。お金ないですね。そういう性質の教材ってことだよね。はい。ここにあるのね、うん、あの簡単に揃えられる材料で作っていこうと。うん、はい。じゃあそのガイドをよろしく。お願いします。はい。じゃあ、はい、第一工程。まずですね、ミラーですね、これアクリルミラー、アクリルミラー、まあ、裏を持って見える方と、まあ、写りがぼんやりな方があるので、うん、まあ、しっかり見える方を表としていきますね、はい、でここに消しゴムを、こいつら消しゴムはいいわけね、はい、切りやすい、切りやすい、こういう、まあ、あの2つでワンセットみたいなものを使うといいと、うん、ビジュアル的に、うん、逆にこういうのはちょっと見た目がグロいのと硬い、切りにくいっていうのは危ないっていうのは部品がいっぱいあるからめちゃくちゃ苦労します、うん、だからこういうこの辺が望ましいですね、うん、はい、そっか、結局半分に切って鏡の性質で立体的に見せたいってことが目的なんだよね、はい、そうです、うん、だから消しゴムがいいって話だね、はい、はい、このお寿司だと、はい、この反射で普通にした時に2個セットで2倍がいいと、うん、じゃあこれ置いてみてこの子1個、このいくらっぽいやつ、これ1個なんですけど、うん、それがもし置かれると、うん、いわゆる一貫が見える2回になって、回転寿司この状態ってことだよね、こうやって回ってるから、うん、なるほど、あー面白いっていう、うん、聞いていた、ちょうど半分くらいがいい、あ青いやつは、あこのお皿ですよ、多分やっぱ、うん、これで切断、はい、切断、あ、なるほど、これをここにくっつける、うん、はい、でそれをここに乗っけると立体的に見えるんだよねって話だよね、はい、はい、じゃあこの半分はいい、さあ鳴らして、で表面に、うん、あんまり多くバラバラになっちゃうんだ、こうやって貼っておかないと乾かないんで、うん、一番最初にやっておきましょう、はい、斜め、斜めってこんな感じ、へ、どっちだろう、こっちかな、うん、これ、うん、斜めって大事、斜めの方がちょっと可愛い、宙に浮いてる感がね、出るから、こっちは斜めじゃないね、はい、はい、それはでそれ乾くまでどっかちょっと寄せとけばいいかな、はい、じゃあ次、はい、うん、じゃあ型紙、これかな、これ確認してね、うん、型紙ね、型紙を用意しましたね、うん、逆逆、おお、ちなみに最終的に出来上がるのちょっと見せてくれる、はい、うん、そんなような感じになるわけ ね、 そう、うん、じゃあそれをコピーしたやつを型紙っていうことで、はい、今こうやって貼ってると、みんなにこう配ったりするときはこうやってコピーすればいいけどね、一応剥がれないようにして、この工作用紙に、はい、じゃあコピーしたのを切り取ったやつを工作用紙にテープで貼り付けると、同じようなものが作れる、うん、一応のりしろっていうところに貼ればいいんだよね、はい、うん、のりしろっていうのはのりを貼るわけじゃないんだけど、じゃあ本当はテープ、うん、テープしろ、電磁場なんかくにゃってました、うん、よし、折り剥がれない、折り止めと、でテープを何、今のりしろ以外のとこで貼ったのは、うん、この端っことかに貼っていくと切った時に取れちゃって、うん、途中で型紙ポロっていっちゃうかもなんで、うん、じゃあ中にもくるっと回したやつ貼っておけば切っても型紙が落ちない、うん、なるほど、このタイプのセロハンテープはすぐに剥がせるやつなんで、だから、はい、じゃこれで仮止め終わったんで、まあ仮止め固定したってことね、はい、でそれあとカットすればいいけどね、片紙通りにカットで、はい、カットしまーす、よいしょ、ガラ割れてる感じそうだけど大丈夫、これから皿とつながってる、もうちょっとで切れたかな、切れた、はい、切れた、はい、片紙通り抜けました、で次は窓の部分とコイン入れの部分をね、うん、切り抜くわけね、はい、じゃあ切り抜いて、これも気をつけてやりましょう、ごめん、よいしょ、ほー、あ、そっか、
窓抜き終わり、はい、作って分かる、はい、ポニーで完成、オッケー、うん、はい、で、そうしましたら、はい、次はですね、うん、まあ、こちらを剥がしますね、はい、ベリッと、ベリッと、まあ、破れないように気をつけて、型紙を、の役割は終わりってことね、はい、これでまあ、うん、ここまでくればね、うん、そしてもた組み立てってこと、でも組み立てる前にやることあるんだよね、手紙を貼るんですけど、まあ、これの通りっていうとちょっとあれですね、この方眼紙っぽくなってない、これをちょっと設計図にしたいですけど、うん、で、測んなくても大丈夫なわけね、あ、メモ、あの、そのほら、メモリがあるから一応まあ、ね、7×7 で、はい、切って貼れば、はい、じゃあこの型紙に示してあるここの部分なんですけど、うん、この貯金箱の底になる部分なんですね、うん、でここに折り紙、この折り紙をね、貼っていきたいと思います。あと、まあ、こことここにも貼るんですけど、まずこの四角形、7×7 の紙、まあ、ちゃんとメモリがついてくれていることなんで、まあ、これを、まあ、うまいこと使って。で、まあ、折り紙を使うんですけど、ちょっと柄があると、あの、下の工作用紙のメモリが見えにくいので、ちょっと裏にします。はいはい、こうすると、ちょっとね、透けて見えるんで、裏にします。はい、で、あとは、綺麗に切りたいので、よいしょ。テープを、まあ、ここなのね。はい。この端っこね。うん、端っこに合わせて。ここが大事なところだよね。そうだよね。ここで動かないようになります。のりしろの形がちょっと分かりづらいかもしれない。うん、ここはしっかりと。点打ってもいいかもね。うん、で、貼ると。はい。一応、きれいに線を引きたいので、まあ、測らなくていいから、ただ線を引ければいいんで、この工作用紙の目に沿って線を引いていきましょう。確認して、ここか。ここに縦線を引きます。で、横線を引くと、よし、これで OK、 一回外します、よいしょ、これも外そう、起きる、ちょっとで、どういうことだね、一番分ね、完成で、あの、実はここのね、三角形のとこもこれの半分だね、それぞれ、うんうん、なので、これが2枚あればちょうどここの、そう、ちょうどここの部分もなって OK なんで、うん、これ2枚作ります、はい、四角形、はい、生クリーム、あの、半分に折ってよいしょ、あとはこの線通りに切れば2枚できる、お、切ります、賢い、うん、切ってよいしょ、あ、ちょっと重ねて、ここも切る、じゃあ、あとは2枚の半分、はい、これで正方形が2枚できるよね、ここそうだよね、ここに当てると、うん、もう1枚を半分にして、さらに半分にして、あ、なるほどね、はい、切れば、うん、それなら分かる、よいしょ、うん、これやっぱハサミの方が楽なのかね、カッターナイフが楽なのかな、ハサミの方でも楽なんじゃない、うん、そうか、あ、分かった、工作用紙を切るときとかはやっぱり定規とか使わなきゃいけないからか、あ、分かった、じゃあハサミ推奨ってことで、まあ、あとはこうやって貼ると、はい、うん、イメージね、はい、この部分ね、あ、はい、これとこの部分がこの三角のところ、部分のこうと、はい、これは何で貼るの、糊、これはスティック糊、糊、糊、糊で貼ります、そ、うん、して押せて、この模様がいいんだよね、きっとね、ちょうど目印になるんです、ツルってのほら、キャラクターの関係でほら、ね、これがもし不規則だったら、このちょっとあの反射した時に、あれ、おかしいってバレちゃうわけだ、不思議じゃない、不思議は不思議なんだけど、 なんかこう違和感のある貯金箱になっちゃうのね、最初から怪しいになるっていう、そこそこ、同じ模様のものを使うと綺麗に四角っぽく 3D に見えるわけだね、奥行きが見えるわけだよね、これが対称形じゃない模様だとなんか違和感があるっていうことになっちゃう、ね、謎の箱ができちゃう、うん、それもポイント、同じ紙を使うのがポイント、うん、あ、じゃあ同じ模様の繰り返しの折り紙を使うってことだね、はい、よいしょ、じゃあラストの、うん、とここだね、模様に合わせて、はい、これで設計図でしょ、はい、
で、そうすると次が。で、次ですね。はい、まあ、ここ、この設計図、型紙にもあるという、うん、ちょっとここを折り込んで、形をね、ちょっと作って、あ、箱型に行きたいなと思います。はい、山折り、谷折り、山折りはないのかな、全部谷折り。全部谷折りね。谷折りですね。はい、ここにこう、うん、はい、ミラーをつける前にここで作っとく。作っておきますと、うん、あ、じゃあ作業がやりやすいように、はい、じゃあミラーを先につけちゃうと折り込みが邪魔だからってことね。はい、うん、また、はい、また当てて、はい、じゃあ谷折りですね。全部谷折りってことね。山はないです、うん、基本的に今のうち全部折っとくと後で楽。よいしょ。いや、のりしろ。じゃあ、のりしろって書いてあってあるけど、あ、続けて。のりは、のり、うん、つけない。一般論でそれ、のりしろって言うんだよね。便宜上、便宜上、のりしろと呼ばせていただいておりますが、うん、接着に使うのはテープでございます。よいしょ。のりしろって書いてあるけど、はい、言わないもんね。はい、はい、接着するメンテになるんでしょうね。どうですか？あともう一個ですね。ここでます。まあ、次、ミラーですね。これを、ね、このミラーをね。うん、ここに貼っていくんだけど、ちょっとこの向きじゃなくて、うん、テープをちょっとこう裏側になるように、はい、ここにこれ大事、ここにこの、この形でここでテープに、うん、そうそう、裏にテープでここを貼っつけるっていう感じにしていきたいと思います。ちょっとお願いします。止めてても短かったかもしれないからもう一回貼るね。ありました。こういうようにして組み立ててもらうんだけど、光がね、中にね漏れちゃわないように、ここと一緒でここをこのミラーとここの部分をしっかりとテープで固定してください。はい、よいしょ。じゃあ。でいきますね。ちょっと最強的な難しいところなんでね。難しい。はい、でもここは貼った方がいい、うん、はい。で、これで反対側も同じように貼ると、箱も自体もしっかりするってことだね。切れます。わかるわかる、うん、はい、じゃあ貼ったよってこと で、はい、で次はもうだんだん近づいてきた感じね。のりしろは全部外で、のりしろのところは外にして、はい、はい、じゃあ貼って、下の方がいいかな、うん、順番的に、ここにね、貼って、お金入れてもミラーが変わらない、はい、歪んだりね、しないと。じゃあ、あとはのりしろ側面を箱を作っていきます。え、貯金箱らしくなってきた。それは全部取りましょう、うん、あとはそうか、側面とあと反対側と、あ、大丈夫です。スタートがいいか、うん、上の方はどっちもいいですけど、まあ、止めちゃいますか、うん、今回は箱で。こういう風に開閉式にも、まあ、うん、なるほど、取り出したりするときにこういう風に開閉式ができるんですけど、うん、じゃあ仮止めみたいな感じでそこ止めとくと、と、まあ何回もできる、うん、やりやすいってことね、実験としてはね。じゃあこんな感じで止める、はい、お金貯まってきちゃうと取り出すことになっちゃうから、ね、ネタ、あ、ネタじゃないや、はい、お金が入っているのに入っているように見えないと、見えないっていう、チャリンチャリン言ってるのに、言ってるけど見えないけど見えませんっていうね、そんな状態でした。はい、はい、完成。わー、やった。というわけで、不思議な貯金箱の、作業手順動画完成版、はい、完成版ということになります。はい、はい、まあね、誰でも真似できると思うんで、うん、ぜひちょっと作ってみてほしいなっていう、はい、誰でもできます。誰でも、はい、材料も簡単に手に入ります。はい、これオンライン教材にできそうな気がするね。じゃあオンライン教材にもできます。どうぞ使ってみてねっていう、うん、アクリルミラーだけがちょっと手に入れない。すべしっぷりです。というわけで、じゃあ、まあね、今回はここで終わります。次の動画でお会いしましょう。さよなら。さよなら。